合唱団の中学2年生です。前半はお楽しみいただけたでしょうか。さて、ここで仲間を呼びたいと思います。みんなおいで。ではみんなに質問していきたいと思います。合唱団に入って歌が上手くなったと思う人。制服が可愛いと思う人。合唱団に入って友達がたくさんできたよって人。